皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのトシです。中学2年生の英文法 May I? Could you? の練習問題をやってみたいと思います。何々してもいいですかと相手に許可を求める言い方、これは May I 何々と言いましたね。また何々してもらえますかと相手にお願いする言い方、これは Could you でしたね。 Could you 何々とこんなふうに言いました。ではこれを思い出したら練習問題に入ります。練習1、日本文の意味に合うように英文を完成しましょう。こういう問題です。カッコ1、ここに座ってもいいですか。これは座ってもいいですかと許可を求めていますから、 May I? これで言いますね。 May I sit here? 構いませんよという時には No problem. No problem. こんなふうに言いましたね。もちろん構いませんよっていう時には Sure とか OK、Alright などの言い方もありました。括弧に私と一緒に行ってもらえますか、行ってもらえますかですから相手にお願いをしていますね。ですからこれは Could you を使います。Could you go with me? Could you go with me?、ね、これで私と一緒に行ってもらえますかという意味の英文が完成しました。で、すいません、行けません、断るときにはまず最初に I'm sorry、ね、申し訳ないんですけどと言ってから付け加えるんですね。 I'm sorry I can'tI'm busy now、ね、いけないんです、今忙しいので、とこんなふうに理由を言っていますね。では練習の2です。単語を並び替えて日本文に合う英文にしましょう。日本文はこのコンピューターを使ってもいいですか、ね、何々してもいいですかと許可を求めているので、この文章May I で始まりますね。 May ここにありますね。 May I、 その次には使ってもですから Use このコンピューターをで This computerそしてクエスチョンマークが来ます。May I use this computer? このコンピューターを使ってもいいですかという英文がここで完成しました。よろしいでしょうか。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。皆さんはどうぞこの動画を参考に教科書や問題集の問題に取り組んでみてください。ではまたお会いしましょう。さようなら。